き火。すごいいいとこだね。写真撮ろいいよ。う。この明るいところで。いいよ。お、いいね、ここ。ビュビュビュビョン。あ、焚き火あるじゃん。な、これ、なんか。ザラザラ。いいよ。そういうとこいいや。いいんだ。だって火ついてるじゃん、これ。見て。あったかい。あったかいあったかい。いい感じ。写真撮ろう。あ、いいね。